先ほど旅の商人と思われる奴がやってきたが、俺の姿を見るなり話しかけもせず引き返していったぞ。さてと、もうわかっていると思うが、この先に進みたくば、この俺様を倒すことだ。どうだ？そこまでの度胸はあるかな？そうか。お前は確かに度胸があるようだな。ということは、腕にも自信があるのだな？よし、その度胸に免じて、今回は通してやることにしよう。気をつけて行くのだぞ。どうや！驚いたじゃろ？わしはこの滝の主、ザバンじゃ。わしは長い間待っておった。お前で何人目になるかのう。今度こそと思いながら、かれこれ十数年、長い歳月であったな。さて、前置きはこれくらいにしておこう。いいか、正直に答えるのだぞ。お前がこの水晶の持ち主か。おほほ、ついにやってきよったか、このうつけ者の人間めが。いやというほど懲らしめてくれるわ。